はい、こんにちは。時刻は4時半を回りました。シピレンの時間になります。本日久しぶりの出演となりました益城中学校 PTA 会長の中曽根です。で、頼もしい相棒は、はい、普天間小学校 PTA 会長中地真由美です。はい、不慣れですがよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。この番組ではメッセージ募集しています。メールアドレス797@fmgino1@.com ですね。またインターネットでも同時配信していますので、見られた方どんどんどしどしメッセージください。くれた方には何か素敵なプレゼントがあるかもしれません。ということで今日はマジで何のネタもテーマも決めてないのでメッセージがあったら本当嬉しいなと思います。それではまず1曲目いきたいと思いますけどよろしいですか。いいですよ。はい、ではちょっと曲の間にネタを考えたいと思いますので、考えましょうね。まずはこの爽やかな曲を聴いてください。はい、どうもありがとうございました。曲は布施明さんの君は我よりも
美しいですかね。まあ懐かしい曲で、はい、僕は今ちょっと練習して歌うまく歌えないたいなと思ってる曲でした。どこかで披露予定なんです？いえ、そんなことはいずれチャンスがあればみんなでまたね、はい、聞きたいです。そうですね、ということで、曲の間にちょっとネタテーマというかネタ考えてみました。はいはい。まあ、シピーレン、新年度入って新しいメンバーもたくさん入って入れ替わりがありました、まあ、それも含めてちょっとここ最近どんなことがあったのか、はい、またこれからどんなことがあるのかっていうのをちょっと中瀬さんの方から紹介してもらいたいと思います。はい、そうですね、シピーレンの方はたくさん行事がありますよ。6月、18日、先週ですね、はい、この先ほどお話ししたの新旧会長会がありまして、はい、すごく盛り上がりましたね。盛り上がりすぎましたね、はい、新しい会長さんなんかどなただったかな、王者の賞の会長さんね、はいはい、こんなお名前言ったらあれかな池原さんでしたっけ、うん、すごい熱い方です ね、 そうですね。彼は読谷の方の FM 読谷でもパーソナリティやってたらしくて、はいはいはい、またねお時間があったら行きますって言ってたのね。益城中学校の、軽音楽部も見てくれてるんですよね。ああ、そうなんですか、はいはい、娘さんかな息子さんかながメンバーにいて、はい、代表と、はい、会長というかちょっと見てもらってますね。音楽も教えられるんだ、はい、中学校の方でも結構いろんな活動に参加してもらっています。すごい熱い方ですよね、はい、楽しみですね、はいはい、ではまたその次は、7月2日土曜日になりますね、はい、それはシピーレン親睦 の、 あのバレーボール大会。あ、ありますね、ありますね、はいはい、どうでしょうか、練習してます？和式中はあさって水曜日、はい、あ違うな、あ来週ですね、来週の水曜日に、練習予定が入ってますね。1回、最後の1回、まあ、和式中前回は優勝してるのでですよね余裕って感じですか、はい、まあ、それは冗談ですけど普天間、ま、中学校は、ね、はい、先週普天間賞で今日が、第2章で8時から、うん、来週の水曜日はまた府中さんで。いいですよね、普天間、益城中は今のところも益城中学校だけで練習してるんですよ、はい、絶対ずっと一になりたいと思って、ね、他の中学校はね、小学校も含めてやったりしてて、はい、そこでも交流あるみたいですもんね。他でもやってるんですか、はい、うん、みたいですよ。ぜひそんなのがやりたいなと思いますけど、はい、ぜひ広めてください、はい、ありがとうございます、はい、でその次の週ですかね、7月15日金曜日に、うん、シピーレンとみんなで夜間歩道の毎週ね第3、はいはい、あ毎月だ、毎月第3金曜日に、うん、夜間歩道やってますが、それの一斉大会というか、はい、小学生高校生の、うん、また保護者の方代表でお話もね、中央公民館に集まるんでしたかね。そうですね、はい、去年私やったんですよ、はい、今年は輪番で、第二小学校さんの宮城会長が多分発表なさると思うので、ぜひ宮城さん頑張ってください。頑張ってください、まあ、この夜間循環はね、はい、少年何て言うっけ第3金曜日、はい、毎月第3金曜日に夜の9時から各学校区で、まあ、子どもたちの安全安心を守るためにということで活動はしていますよね、はい、まあ、その大きな一環の一つになっています、はい、大きな大会ですね、はいはい、ということで、うん、まあ直近はそんな感じですかね。そうですね、はいはい、その後はもう夏休み入っていきますけど、はい、夏休み、まあね、各学校テストは、そうだテストは今中学校も入ってます。今日2日目かな。あ、一緒だ、はい、で明日お休みで、そうそうそう、で金曜日も、はい、あ、一緒ですね、普天間中と。そうですね、うちの三男坊頑張ってくれたらいいんですけどねまあそれはうち今さっき帰ってきたんですけど、どうだったって聞いたら余裕って、この余裕意味が分かんないんですけどね全然羨ましいですいやいや、親からして余裕っていうのはこの90点以上とかいい点数のことでしょ。そうじゃなくて覚えたのはかけたみたいな、結果はまあ結果はついてくるっていうことですよね。なんか毎日泣くんですけどね、はい、大丈夫です、はい、勉強できなくても立派に育つのでそれを見守るのが PTA なので、そうですね、はい、はい、ということで各、まあ、学校、新しい会長さんとか副会長さんとか迎えて、まあ、いろんな、はい、新しい新年度始まって、うん、またいろんな活動が始まっていくと思うんですけど、はい、一応益城中学校、まあ、せっかくなのでちょっとだけ紹介させてほしいんですけど、ちょっと、重い話になりますけど、うん、熊本の震災、九州の震災があった関係で、はい、今新聞とかも見てもね、あちこちの学校とか各企業さんとかが、うん、いろんな募金活動とかして、ね、はいはい、原因活動をしてると思うんですけど、はい、益城中学校っていうのは体育祭文化祭で何もない、はい、ない年っていうのが、3年ごと回っていくんですね。あ、はいはい、で今年度が何もない年になってて、はい、でそれをどうしようかっていう、ちょっとこの間新しい PT の三役と、はい、中学校の生徒会の三役、うん、
でちょっとこう交流会、意見交換会を持って、でお互いにどんなことをしたいかなっていう中で、やっぱり生徒からの方、生徒の方からも、あのぜひ、募金活動、支援活動をしたいというのが出てですね、ちょっと形を作っていこうかなと今思ってます、で毎年増し口は12月頃にあの PTA バザーやってるんですけど、今回はそのバザーをそういうチャリティーというか支援活動に持っていけたらいいのかなというのを、今あの増し口中学校の生徒会長さん含めて、どういう形になるかなというのを今考えているところですね。これたまたまあの熊本の震災がありましたけど、増し木町なんですよね。増し木町っていうところもその大きな被災にあってて、でその増し木町に増し木中学校というのもあるようなんですよ。だからその増し木つながり で、で、まあね、募金も素晴らしいことなんですけど、その増し木つながりで、これは誰が見つけたんですか。誰が見つけたって、もう新聞とかに載ってて、みんなあるよねって、学校からちょっと先生方とかも声出て、増し木つながりで何かできないかなっていう話が出てて、で、まあ、言ったように募金活動だけでも素晴らしいと思うんですけど、もうせっかくであれば、ね、この宜野湾市も海に面してて、大きな地震があった時にはそういった、ね、あの津波とかそういうのも、あの可能性はある地域なので、その熊本の震災を、なんていうんですかね、まあ、増し木つながりということでちょっと子どもたちにも勉強してもらいながら、でその勉強しながら、もう個人の意見ですけど、できればその増し木中学校、増し木の子どもたちとどうにかこうコンタクトを取ってもらって、まあ、向こうの情報をもらいながら、それをその子どもたちに震災のなんていうの勉強してもらいながら、合わせて募金活動支援活動もできたらすごいなと思って、それをちょっと今生徒会の皆さんと今計画しているところですね。PTA だけでねお話しすることはあったとしても、子どもたちと一緒にってね、子どもを通して子どもからまあ、PTA に発信してもらってもいいかなと思って、いいですね、まあ、できるかできないかもこれからなので、準備を始めてやっていきたいなと思っているところです、何かしたいってね子どもたちが動いてくれたってことは嬉しいですね。まあ、熊本の人たちが聞いてるかどうかは知らないですけど、そういう気持ちを持っている子どもたちも沖縄にいますので、あの震災復興に向けて頑張ってほしいなと思います、そんな感じですけど、わすごいな。普天間の方は何かないですか、計画していることは。まだないんですよ実は。明日一応三役会で予定してて、これからいろんな、課題について話し合いするところなので、今月はもう終わっちゃったから、もう終わるからないんですけど。 PTA ってあれですよね、ある程度もう年間行事がね、大体形作られてるので、何か新しいのをするのっていうのはちょっとなかなか難しいところあるんですけど、まあ、子どもたちもちょっとやってみたいなと思っているので、企画運営から、何かできればいいなと思っているんですけどね。いいですね、そうか、そういうのもいろいろ考えていかないといけないな。私たちだけでね、ちょっと話、大人だけで話すること多いんですけどね、子ども会に、各自治会に戻っての子ども会とのまた交流とか、そこからどういうふうに行こうっていう話はあるんですけど、この学校でのこの児童会、中学さんと生徒会ですよね、児童会の子どもたちとまたその先生方とまた PTA とかの関わりももっと持っていけたらなと思ってますね。生徒会からはねよくあるけど、ある程度ねなんかいろいろ考えてることとかもあると思うんで、小学校はねちょっと難しいですけど、でもちょっと話しかけてね、いろんなのにできたら、まあ、中学校、まあ、増し木中学校も生徒会活動すごい盛んで、まあ、だからこそ彼らだったら何かできるかなと思って、ちょっとこっちも無理やり振ってしまったのもあるんですけど、まあ、結構その気になってくれてるのでちょっと楽しみですね。で中学生で言えば7月の15日だったかな、スクールサミットって聞いたことありますか。わかりますよ、それが7月の15日に確か15日だったんですけど開催されるので、まあ、今回はちょっとそこに参加して、中学生が何を考えてどんな活動をしているのかなっていうのもちょっと見ていきたいなと思ってるんですけど、ぜひシピレンの皆さんも小学校も含めて行っていただけたら、いいと思いますよ。子どもたちの、考えていること、そうか、結構すごいからね、すごいですよね、見たことありますよ。こんなことを考えてんだとか、こんなことをやるんだとかっていうのは大人顔負けだと、顔負けな意見が出たりね、ね、
学校、中学校といえば例えば部活活動、スポーツの部活活動とか、うん、例えば吹奏楽部とか、はいはい、そういうのが結構表に出がちですけど、はい、結構ね、その学校を生徒側を運営している生徒会っていうのももっと注目してほしいなっていうのはちょっと個人的に思っています、うん、なのでここにもね連れてこようかな、いつか。あ、ぜひぜひ、はい、と思ってます。あの 長田じゃないの、大蛇名小学校の環境美化の、はい、あの子どもたちが夏休み予定してるんですよ、うん、ぜひ出してくださいって。あ、ここで、はいはい、あ、いいじゃないですか。あのお花作りをしてるので、そのどういうふうにして水かけしたらいいとか、草むしどういうふうにしてますって話をしたい、はい、出してくださいっていう来たんで、ね、どんどん ね、あの子どもたちから出してくださいとか、こういう告知させてくださいっていうのがあれば、はいはい、敷地もそのさっきの熊本支援の形がなんか出来上がってきたら、はい、あ、ぜひまた報告しに、はい、あのぜひ特別番組を特別ね、FM木野さんでしていただけたらなと思います。あ、いいね、はい、そんな感じで取り手もない話が来てますけど、ここで一旦 CM に入りましょうかね。これはツイキャス、ツイッター、はい、あ、はい、CM 開けました。ですね、ツイキャスの方にコメントいただきました。ありがとうございます。先ほどあの熊本の震災のことをちょっと触れたんですが、熊本の方なんですかね、タンタンさんで、そしてクインシーさん、タンタンさん、熊本県民、聞いてる聞いてる、クインシーさん、こういうふうに思ってもらえてる、もらえるだけでも熊本人として嬉しい限りです。ツイキャスいただきました、ありがとうございます。ありがとうございます。まあ、まだまだどういうふうに実行できるか分かんないですけど、一応子どもたちにね、うん、皆さんのことを遠くからでも思えるような子どもたち、優しい子どもたちになってほしいので、はい、そういうのを形を通しながら何かできたらいいなと思ってますので、うんね、何かまた報告できることがあったら、ね、この、はい、あのラジオを通してご報告したいなと思ってますので、ぜひ FM 宜野湾この後もずっと聞いてください。はい、よろしくお願いします。はい、さあ、はい、ちょっと今日フリートークで、うん、フリートークでいいですね、なんかネタがいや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 、こんな感じでもいいと思いますよ。そうです、ね、いつも私アーティーハーティーしてます。田村会長とか藤波さんに怒らないですかね。いやいやいや、また喜んでもらえると思いますよ。わかりました。中曽根さんが出ますよってね、あのメールで送ったんで喜んでましたよ。そんな、ありがとうございます。益城中学校 PT ですよって、また あ、すいません、益城ハテナが、そうかそうか、わかりました、漢字がね、はい、そうですね、益城ちょっと漢字は違うんですけどね、益城の益城の益城、写真の真に志に、はい、そうですね、はい、それで益城中学校と読みま す、あの学校の先生方とかからね、益城っていう町があるらしいよと、益城中学校っていうのがあるらしいよ、これどうにか、できないかなっていうちょっと声が出て、はい、それがどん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 ちょっと大きくなってきてますので、うん、ぜひ何らかの形にしたいなと思ってます。はい、さあ、益城中って言いづらいんですけど、マーチューって言うんですか。マーチュー、マーチューって僕は聞いたことないけど、マーチュー、マーチュー、府中、マーチュー、カーチューみたいな、義中、義中はね、宜野湾中で、そうですね、この4つ、マーチューって言うのかな、分かんない、
なんかこの間誰か末吉さんだったかな、うーん、へーって、私もちょうど正反対というか普天間飛行場、ね、はいはいはい、真ん中にあって、うん、普天間と益城の方って反対じゃないですか。そうですね、あまりあちらの方もよくわからないんですよ、同じ宜野湾だけど。でも僕も府中とかっていうのはあまりわからないんじゃないですか。シピレン入って初めて聞きましたよ。ですよね。そんなもんですよね。 それよりも浦添が近いですよね。そうですね、どっちかっていうと宜野湾市の端っこと端っこなんで、はい、僕出身沖縄市なので、あ、ここ来て、まあまあ、ずっと聞いてたのはカカジャーですね。カカジャー、カカジャー有名ですね。カカジャーはいい意味なのか悪いのか分かんないけど、カカジャーはカカジャーは有名ですね。沖縄市にいても、はいはい、耳には入っていまして沖縄市だと山内中とか、山内中、僕は三郷中っていうところなんですけど、あ、三郷っていう地名もね有名だから、はい、三郷中も、そうですね、三郷、僕はもう三郷幼稚園、三郷小学校、三郷中、三郷高校です。ああ、もう三郷、三郷、三郷なんで、浪人、浪人じゃない、それはいらない、いらない、大丈夫です、その後龍大、龍大があるんで、そうですね、大丈夫です。そうですね、ちょっと三郷の話出たので、はい、ちょっと次の曲準備できてます？あの曲かけてほしいんですけど、これちょっとあの僕も2、3回ぐらいしかまだ聞いたことないんですけど、うん、あのちょっと三郷関係ですか、三郷関係の曲を流していいですか。ああ、はいはい、1曲目です、はい、それとりあえずお願いします。はい、ですね、今流れている曲はですね、星に生きるという曲です、うん、誰も多分聞いたことないと思うんですけど、なんとこれうちの親父の作詞なんですよねすごいですね多分親父がラジオで流れてるって聞いたら多分涙流して下手したらあの世に行っちゃうんじゃないかなと思うんですけど、いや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 、星だけど、星だけじゃなくてムルブシですね。そうですね、うちの親父はまあ、普通の親父なんですけど、はい、まあ、こういう何ですかね、思い込み激しくて自分には作詞できるんじゃないかなとかっていうことで曲を作ってます。でさっき、まあ、三郷の話してたんですけど、うちの親父も PTA ずっとやってて、はい、三郷小学校、三郷中学校とずっと PTA やられてて、あ、すごい。で特に三郷小学校の僕、100期生なんですよ。三郷小学校の100期生、はい、もう多分今三郷小学校135年ぐらいになると思うんですけど、はい、まあ、その100期生の時の PTA 会長もしてて、はい、で三郷小学校には今 もう だいぶ改築してどうなってるか分からないんだけど、すごい大きな岩があるんですね、はい、100周年記念の、あ、石碑みたいなやつですか、はいはい、それを地域の、まあ、PTA の皆さんと地域の皆さんとで、はい、夜中10トントラックぐらいに積んで小学校まで運んできてるっていうのがすごい子供ながらに覚えてて、まあ自分も今 PTA 中曽さんのお父様ですね、会長させてもらってますけど、まあ、あそこまでのエネルギーには及ばないなと思いつつ、まあ尊敬の念も含めて、これから先流れることはないであろう親父の曲をちょっと FM 宜野湾さんで流していただいたというところですこの、ね、中の方にはこのスナップ写真が今写してます。スナップ写真が、ね、いろいろ写ってるんですけど、これ中曽根さんいるんです、僕、あ、いますね、これ
あれですね、後ろの方の、はい、わすごい、ご家族の写真とか懐かしい運動会の写真とか、あのあすごい、シピレの皆さん、あの欲しかったら1000円らしいので買ってください、はい、ぜひ、はいはい、お願いします、はい、時間もあともう30秒ほどになりましたね、はい、じゃあいつものやついきます、はい、ちょっと時間ないけど、最近会ってないんですけど、あ、選手デビューあったか、荒垣真由美さんからのお願いを、じゃあこちらでお願いし言いたいと思います。今日も一日笑顔、安全運転第一、目配り、気配り、心配りを忘れずに楽しい時間を送ってくださいというのが、あのフェイスブックで来てます。あったった、はい、あちょっと時間